火チャンネルの翔です。さあ届きましたよ、こちらどんな時も Wi-Fi。 あー待ってました、テレッカチャンネル。それでは早速中を見ていきましょう。まず注意事項、それとご契約内容ですね。ここら辺は前回レンタルした無限 Wi-Fi と全く一緒ですね。箱がこちらの方がちょっといい感じかな。無限 Wi-Fi は本当にあれ、あのこの端末が入ってるだけの箱だったんですよ。これちょっと大きいですよね。さあ本体を見ましょう。はい、出てきましたね。説明書に本体ですね。後ろにどんな時でも Wi-Fi と書いてあります。あとは充電に使う USB とストラップですね。無限 Wi-Fi の時もそうだったんですけど、こちらもクラウド SIM なのでこのまま電源を入れてみたいと思います。電源はこのサイドにあるボタンですね。これを長押し。あ、つきましたね。さあそしたら、はい、いつも使っているスマホですね。このスマホをこのどんな時でも Wi-Fi でつなげていきたいと思います。テレッカチャンネル。今スマホの画面の方にどんな時でもうんたらかんたらっていうのが出ているので、こちらですね。でパスワードが必要になるので、こちらの裏に書いてありますので、それを入力したいと思います。つながりましたね。テレッカチャンネル。画面がないじゃないですか。なのでデータ使用量がいくらこれが無制限って言われててもちょっと気になるじゃないですか。今どのくらい使ったんだろうって。普段よりも使うんであれば余計気になりますよね。そこで管理画面のアクセス方法っていうのが書いてあります。そちらをスマホで開いてみたいと思います。無限 Wi-Fi の時と同じでこういう画面が出てきますので、これで都度都度確認ができるんじゃないんでしょうか。テレッカチャンネル。あとは速度を測ってみたいと思います。こちらのですね、製品情報で書いてあるのは上りが最大50、下りが150になってます。それは出ないと思いますので、前回の無限 Wi-Fi と変わらないぐらいの速度が出ればいいなと思います。それではスタート。はい、終わりました。こんな結果になりました。ただいまですね、時間が夜の7時半を過ぎたぐらいなんですけど、この時間帯はどうしてもインターネットをする人たちが増える時間帯なので、そんなに速度が出なかったですね。上りが 5. ちょっとかな、そして下りが 12. ちょっとですね。テレッカチャンネル。ちょっと同じ時間帯で測ってるのがなかったんですけど、こちらがですね、無限 Wi-Fi を朝測ったやつです。なので全然違うんですよ、ほら速度が。なのでこれと変わらないぐらいの時間帯で測ってみたいと思います。
チャンネル。いや、それでもですね、見た目が全然変わらないんで、無限 Wi-Fi の時とあんまり新鮮味はないんですけど、これで外でも安心してネットにつなげれるようになります。ということでですね、今回の動画はここまでです。俺にかかってこい。